こんにちは、マダム美智子です。華麗なる遺書というお話の時間なんですけれども、華麗なると言いながらね、戦争体験の、悲しいというか辛い経験のお話ばっかりなのですが、これも事実あったことなのでお伝えさせていただきます。前回ですね、かいつまんで、もうその戦争は負けたということを聞いて、栃木県の蓮田市に行ったお話をさせていただいたんですけど、ちょっと戻りまして、一つ私自身でもどうなってたのかなって、時系列ですね、それを考えてみたんですね。なぜかというと、父と兄は東京に残っておりまして、実家から子供たちが一緒に母と富山県に逃げたんですけど、もう東京の大空襲はもう5月にはね、もうものすごい状況になっていて、実際私どもにはその東京がどうなってるかっていうのもなかなかね、確かにラジオで爆撃を受けたとかそういうことは聞いていても、まだ終戦っていうわけではないですから、どうなってるかわからないっていう状況だったんですよね。で、私たちが、ちょっと前回でね、ちょっと間違っちゃって、私、11月になって行っちゃったんですが、富山大空襲8月ですよね。で、8月の大空襲を受けた後に、その私たちが避難している、お墓じゃありません、お蔵にですね、来てくれたわけなんですけれどもね、もういろいろ頭が混乱してきてしまいますけど、来てくれ、父と母がね、焼け野原であったというふうにお伝えしたんですけど、じゃあその空白の時間どうしていたか、そしてまたなぜ家族はね、父もいるのに別れて、東京と富山に分散したかってことなんですけど、父はですね、実はその前の日志事変、中国との日中戦争に参加していたわけなんですね。で、その時に途中で、まだ兵役が終わらない時にマラリアに感染してしまって、日本に帰されたわけなんです。で、重症のマラリアだったもんですから入院をしておりまして、そんなことの経緯があったために第二次世界大戦の時には召集されなかったんですね。で、長男はなぜかというと、高校生だったんですけど、塹壕掘りに、学校から駆り出されて行ってたわけです。塹壕ってご存知ですか？よく映画なんかね、ありますでしょ？掘ったら土を深く掘ってそこに隠れて、そこからね、爆弾を撃ったりね、いろいろ敵と戦ってるじゃん、敵もそういうのもありますよ、全世界にそういう塹壕っていっぱいあるそうなんですけど、その塹壕掘りに長男が行っていたので、父は動くことはできたんですけど、長男と一緒にもちろん家を守るっていうこともありましたよね。東京の家を守ろうということもありましたから2人で残り、そして私たちは富山へで3ヶ月ですかね、何ヶ月か後にようやく会えた、5月以降に会えたっていう、その交通網がないわけですから、そこにここに来よう、あそこに行きたいと言ってもなかなか簡単には行かれません。で、そんなこんなの、苦難を乗り越えて、富山に着いてようやくこう家族が一体になったということです。それから、このいわゆる敗戦の報を聞いた時も、私の母の妹の富山よりもうちょっとね、山の上って言ったらいいんですかね、中心地が富山市です。私ね、富山のこと都市って前に言っちゃったかもしれないんですけど、中心ですね、富山県の中心地の富山市からちょっと言ってみれば、農村地帯のような、空爆の対象にならなかったところに、避難して、そこで、いわゆる玉音放送というのを聞きました。で、玉音放送っていうのはどういう意味かというと、天皇陛下直々の お言葉ということなんだそうです。ですから、ラジオで、その前に、
8月の15日の、ね正午かな、また間違っちゃったらちゃんと書きますので、その聞きなさいと、ね要するに玉音でお伝えしたいことがあるので、みんな聞きなさいということだったんですね。でその時間になりましたら、まあ、ラジオをね、畳のところに置きまして、大人たちが全員正座じゃないんですよ。父なんかはこういわゆる武士 あのが殿様にお辞儀をするような、まあ、拝服するっていうんですかね、こう拝むようにして座ってもう頭を下げてるわけですよね。まあそんなことしてたのは父だけだったのかどうなのか、その辺は私は分かりません。私はもうちっちゃいし、ま、たくさんの中にね、もう入れないぐらいみんなおりましたので、私は立ってそれを見ていたんです。で玉音放送が始まりました。まあ今までね耐え難きに耐え、まあ、忍び難きに忍んできたけれども日本は負けたんだというお達しだったんですけど、そうしましたらね、もうね、なんて言ったらいいのかな、しばらくはこう、まあ、いわゆる声もなくっていうことでしょうかね、黙って静寂の時間があって、急にみんなのうわーと泣き出して、私はまあ父がとかね、その時はあんまり母がどうしていけたかっていうより父の姿がすごく気になって父を見ていましたら、涙をこう畳に落ちるんですよね。でそんなまあ悲しい時間がありましたけど、それが過ぎたらですね、急にみんなね、まあよかったねとは言わないけど、無事でよかったねっていうのと同時に、本当にこの苦しい状況が終わるんだ、終了したんだっていう、なんかねそういう思いだったんでしょうね。みんな急にニコニコしたような感じがしましたよね。だから私たちはもう笑っちゃいけないって、笑うことはもうね不敬罪、不敬っていうのはね敬うがしたりするですよね。もうそういうことをやってはいけない、もう笑顔なんてねたるんでるようなことではダメだっていうような、笑いっていうのは禁止されているっていう状況でしたから、なんかね心の底からね喜び勇むっていうことはできなかったんですけれど、その放送の後はみんな急にねなんかそれでねその後ねスイカかなんかをね食べさせてもらったっていう、もう何でも食べ物に言っちゃいますけどね、スイカかなんかを食べさせてもらって、あこれで戦争は終わったんだということで、あまり長くね、家族がもうそこにちゃんといるわけですから、私たち7人もいちゃ申し訳ないっていうので、次に、栃木県の蓮田市に引っ越しをして、またまたここから試練が始まるというお話が続くのですが、でも現在81歳になりました私はこのように一応元気で話をしております。だからこそね、こんな経験をさせたくないね、するようになってしまってはいけないというふうに今私は孫たちのね見たり、自分の孫だけじゃなくて孫たち世代を見たりして、そしてオリンピックでね、輝いている若い人たちを見るごとに、こんな経験はさせたくないという思いでいっぱいです。また、次の話も明るい話ではありませんけれども、ちょっと不思議な体験も含めてお話ししておりますので、登録よろしくお願いします。マダムミチコでした。